メリークリスマス。というわけでゾンビさんチャンネルへようこそ。今回はねクリスマスということで、この時期になるとですね、まあ一人寂しくね過ごしているゲーマーもねたくさんいるんではないでしょうか。いやもちろんね一人がね悪いっていうわけじゃないんですけど、まあこの時期になってくるとなんかちょっと人肌恋しいなみたいなね、寂しいななんてみんな思ってるんじゃないでしょうかね。まあ私はね家族がいるのでめちゃめちゃハッピーなクリスマスを過ごさせていただきますけれども、まあみんなはね寂しいよね。いやいいんだいいんだ、一人でもいいんだよ。そんなね一人のねゲーマーのみんなのためにクリスマスにおあつらえ向きのねゾンビゲーを発見しましたので、これをねシェアしていきたいと思いますので、皆さんこのねクリスマスこのゲームをちょっと楽しんでみてはいかがでしょうか、ということで紹介していきたいと思います。ゾンビさんチャンネルはほぼゾンビゲー専門のチャンネルになっています。チャンネル登録、いいね、コメントをしてもらえるとモチベーションアップにつながりますんで、よろしくお願いします。それでね、この動画もし気に入ってもらえたらベルマークの通知ボタンも押してもらえると嬉しいです。それでは早速いってみましょう。はい、今回はねまあこのねクリスマスの時期にねよく出したなっていうか狙って出してきたなっていうねゾンビゲーなんですけど、こちらですね、まあ見ての通り TPS のシューティングになってます。サンタクロースがですねショットガンを持ってゾンビを退治するっていう感じの TPS なんですけど、こちらですねやってて最初はなんかサンタのシューターだって思ってまあちょっと買ったんですけど、よくよくねやってるとねこれローグライクなんですよね。ローグライク式でどんどんねいろんなスキルを、まあ、手に入れて強くなっていってウェーブをねどんどんやり過ごしていくっていう感じのゲームになってます。でこれやってて思ったんですけど、まあ、アイテムとかの種類とかもちょっと似てるかなと思ったんだけど、ヴァンパイアサバイバーですね、あの TPS 版のクリスマスヴァンパイアサバイバーです。ヴァンパイアサバイバー知らない人のためにちょっとだけこの画面を見せますけど、まあ見下ろし視点のね超神ゲーです。これは神ローグライクゲーです。こちらねすごいヒットしてね、いろんなプラットフォームにも移植されたりして、なかなかね一世を風靡したローグライクのゲームなんですけど、それの TPS 版サンタ版みたいな感じですが、なかなかねこれね視点が変わったり、まあ、シチュエーションが変わったりするだけでかなりゲームとしてこう楽しいなっていうね感想を持ちました。そんなね神クリスマスゾンビ TPS ゲーのタイトルはその名もクリスマスアポカリプスというねタイトルになります。こちらね大体の概要をまあ説明すると、まあ、普通にねこう雪原のところにねゾンビが湧いてきますんで、地面からこれをねショットガンを使ってね倒していくんですよ。でまあこれねもう一番最初の頃のもう始めたての頃なんで、何も強化もされてないしアイテムも持ってない状態で、ショットガンなんで遠くの敵にはねダメージ減衰でね弱いんですよ。6とかしか、近くで撃てば70いくつとかダメージ入るんですけど、なかなかねこのショットガンもレートも低いですしね、扱いがなかなか厳しくて、どんどんゾンビが増えてくると大変になっちゃうんですけど、いろいろねそのスキルを強化し取ったりとか、まあ自分のねパラメータを強化したりすると結構サクサクねゾンビがね倒せるようになってくるんですよ。そしてこのローグライクのシステムなんですけど、このゾンビを倒すとですねこの緑のジェム宝石、これを落とすんですよね。でこれが経験値となっていて、この上のね一番上の緑のバーがいっぱいになるとスキルがね1個ね、もらえるっていう感じなんですよね。で3つのカードの中から1つ自分で取りたいスキルを選んで、まあ、つけていくわけなんですけど、ここのね選び方がどれ選ぶか、これ4スロットしかねつけられないんですね。4種類のカードしかつけられないので、ちょっとシナジー効果などをね狙って自分の好きなビルドを組んでいくっていう感じのね、まあよくあるローグライクのパターンです。でこちらがですねスキルツリー、文字通りスキルツリー、クリスマスツリーのね、飾り付けをしていくとサンタが強くなります。でこのちっちゃいね丸ポチはパラメーターアップですね。黄色がファイヤーレートで、赤がダメージで、紫が経験値か緑が経験値か、ちょっと忘れましたけど、でこんな感じでねいろんなスキルカードを解放していくんですよね。でツリーに飾ってある大きい丸はスキルになってます。なのでそのステージ中に引けるねカードの種類を増やしていくことによって、
あのビルドをねどんどん強化していくっていう感じで、まあ、クリアしやすくどんどんねしていくって感じですね。でカードの組み合わせによってはシナジー効果があったりするので、そこら辺をね考えるのも楽しいですよね。でこの一応ねクリア的にはですね10分生き残ればクリアになります。で今のところこのステージのみです。で10分クリアして、で途中でちょっと中ボスみたいなのも出てくるんですけど、まあ、そんな感じなんですよね。でちょっと言い忘れてたんですが、このゲームですね12月16日に発売してます。でおそらく Steam で PC だけのゲームになると思うんですけど、こちらですね定価が500円 で今発売記念セールで1月6日まで386円かなな感じでセールしてますんでね。そしてですねこのさっきのスキルツリーですね、クリスマスツリー、こちらですねハテナマークで隠されてるのがあるんですよ。でそこねよく読むとですねクリスマスになったらサンタが見つけてくるよって書いてあるんですよね。だからきっと日付がクリスマスになったら解放されるんでしょうね、アップデートされるんでしょうね。なんかそこら辺もちょっと面白いなと思って、クリスマスに本当に当日にねやるのが楽しいと思います。まあ、とりあえずねこのゲームを始めたてのこの最初の感じと、結構スキルが集まって強くなったバージョンと2つをねちょっとね順を追ってねちょっと見てもらいたいと思います。全然違うのでね。そしてね大事なこと、これ自分は気づかなかったんだけど、スペースキーを押すとローリングで避けられるっぽいんですよ。それ覚えるとねまたね全然変わってくるんで、まあ、そこら辺はねもしやる人いたらねスペースキーでローリングできるっていうのは覚えておいた方がいいと思います。ということでねまずはね最初始めたばっかりの時のゲームプレイの様子をまずちょっと見てみましょう。はい、これねもう全然ゾンビがね倒せないですよ。で近くに行かないとダメージ出ないし、遠くからだとあんまりダメージ入んないから、かといってね近づくとやられちゃうしっていう、このなんか通りすがりにね走ってやられちゃったりするんですよね。でこの時はまだローリングを知らなかったんで、それもあるんですけど、で一応ハートがねデフォルトで5ありまして、そのハートが全部0になったらゲームオーバーなんですけど、まあ、ハートをね回復したり増やしたりっていうカードももちろんありますが、この時点ではねそういうスキルは解放されてないのでなかなかね難しいですね。パラメータも全然上がってないんでね、ここでやっとスキル選べるようになるんですけど、左がねコインがこう倍々にもらえるのが 1.5 倍か増えてくるんで、真ん中がダメージアップで、右側がレートがファイアレートですね、発射速度が上がってくってやつで、まあ、3種類これ出たってことですね。だから自分の持ってる解放してるスキルでどれが出るかはランダムなので、でもハート2になっちゃいましたね。で一応とにかくこのゾンビを倒したジェムを集めて、あっという間に、ね、ハート1個になっちゃいました。で死ぬと1分ちょいしかね持ちませんでしたね。もうこんな感じですよ最初は。まあ、ローリング分かってたらもうちょっと生き延びられるかもしれないけど、まあ、こんなもんですよ。でここで103コインしかねもらえてないんで全然パワーアップできないんですけど、まあ、これはねもうちょっと頑張って徐々にね生き残れるようになるんで、で頑張ってねやってると、まあ、最終的にはねこんな感じになります。ね、見てて分かると思うんですけど、まあ、サクサクゾンビ倒せる、しかもハートもめっちゃ増やせてるし、なかなかもう全然余裕でこのぐらいの数のゾンビだったら倒せるんですけど、まあ、これでいかにね10分間生き残るかっていうのが、まあ、重要になってくるんですけど、まあ、これねずっと10分流してるわけにはいかないんで途中ちょっと端折りますね。今一応これですね、スキル的にはダメージアップとレートアップと、あとはなんかね周りにオーラを出してゾンビをノックバックさせてダメージをねちょっと与えるみたいなのが多分ついてると思います。はい、そしてね5分時間が経過すると周りをね雪だるまたちに囲まれて逃げ場がねこうなくなるゾーンにね入ってくるんですよ。でこれはね時間経過多分1分かな、
時間経過でね、これは解除されるんです。もしくは全消しのこのアイテムですね、今取ったアイテムですね、ひよこちゃん人形を取ると敵を全消しできるので、これでね解除するかで、まあ、雪だるまタイムはね終了するんですけど、ここはね結構ノーダメでね生き残るのがポイントになってきます。そうするとね残りのハート結構だいぶ余裕があると思うんですが、これなんでハートを余裕持っておかなくちゃいけないかっていうのは次のシーンでわかります。時間がね7分に近づいてくるというか、7分を過ぎるとですね、なんと中ボスがね出てきます。ここら辺もでもヴァンパイアサバイバーと同じですよね。こうメーターが今ね出てきましたね。もう巨大ななんか木なのかなわかんないけど、なんか魔物が出てくるんですよ。こいつをですね、まあ、倒すこと多分できると思うんですね。 HP メーターついてるんで。ただ今の現時点ではちょっと倒すことができないんですけど、まあ、時間経過でねやり過ごすことでこのボスは自然に消えてくれます。ただねこのローリングを駆使しないと全部食らっちゃうぐらいの、早いね攻撃出してくるので、結構ここはねピリピリしてなかなか楽しいですね。でいろいろスキルももう積み重ねているので結構強くなってるので、まあちょっと回復とか経験値のいっぱいもらえるねカードとかを積みつつ、なんとか、ね、時間をやり過ごすって感じですね。これも多分1分間じゃないかなと思います。半分までね減らしましたけど、半分ちょっと過ぎてたね。こんなにイノシシとかも時々出てくるので、これ利用してゾンビを倒したりね、で爆発するゾンビも出てきます。いろいろねスキル次第ではねいろいろ戦い方変わってくるので面白いと思うんですよね。でも8分過ぎたのでモンスターは消えてくれて、残り1分30秒生き残ればクリアになります。これね結構終盤でこの回復アイテムを選んでるんですけど、これもうクリアまで間もないのでコインをねどんどんもらった方がレベル上げにねスキルアップに使えるので、もう取るスキルがね8個、最大8個まで積めるので1つのスキルで、もう取るもんないよってなった場合はねコインをねもらった方がいいんじゃないかなと思います。このままね余裕を持ってゾンビ倒してクリアになるので、ちょっとクリアのね30秒前ぐらいまでスキップしてみましょう。はい、というわけでね10分見事生き残ってクリアになります。でこれねちょっとねボリューム少ないんじゃないってねちょっと思うんですよ。ただこれ実はですね、なんか開発の方もクリスマスになったらドカッとアップデートするし、なんかいろいろね追加キャラクターとか追加スキルとかそういうのね加えていくよって言ってるんで、結構ね楽しみにしてます。そしてねこの今のねバージョンでも実は追加キャラクターがねアンロックされるんですよ途中で。それがねこちらのねトナカイのディクセン君ですねこちらのキャラクターが追加されます。こちらねちょっとステータスがサンタと違ってて、まあ、ヘルスはサンタ5なんだけど3しかないんですよ。その代わりスキルスロットが5個あります。より多くのねスキルを手に入れることができるし、あと経験値をね貯めやすいので早くスキルアップ 150% サンタよりねスキルが集められるので、
そこら辺がねちょっと特徴になってるんですけど、しかも一番最初にデフォルトでセットされてるスキルがあって、それ雷をね落とすスキルがあるんですけど、それがデフォルトでついてますっていう仕様のキャラクターなんですよね。ただその、まあ、この他にもねキャラクターを、まあ、追加するみたいなことを開発の方で言ってるので、まあ、ちょっと今後のねアップデートも楽しみだなっていう感じで、待ちたいとね思います。ということでね、今回はクリスマスにぴったりのゾンビゲークリスマスアポカリプスを紹介しました。これクリスマス当日ライブやろうかなってちょっと思ったりなんかしたりしてっていうね感じで、ちょっと楽しみに、ね、してるんですよ。あのクリスマスのねアップデートでどんなスキルとかねキャラが追加されるのかなって結構楽しみにしてます。でね、 お値段もねあのお買い得なので、ぜひねこれね買ってみてやってみてもいいと思うんですよね。500円ワンコインでね買えるし、今セール中でまあ安いので買ってみてもいいと思います。とね、こんな感じでゾンビさんチャンネルではいろんなねジャンルのゾンビゲーを紹介したりライブ配信したり攻略動画出したりしてます。でまたね、ゾンビゲーっていうジャンルじゃなくてもゾンビゲー好きな人が好きそうなねゲームとかをまあチョイスして紹介したりしてますんで、もしよかったらチャンネル登録お願いします。そしてねツイッターもやってますんで、あのフォローしてもらえると嬉しいです。まあゲーム情報とかねつぶやいたりとか、まあ全然関係ない話とかつぶやいたりもしてるんで、もしよかったらねフォローしてもらって、であとねディスコードのコミュニティというかファンコミュニティというかね、そういうのもやっていますんで、まあいろいろ多岐にわたっていろんなことに使ってもいいんで、雑談しに来るだけでもいいし、友達探しでも何でもいいんでね、でゲーム一緒にやる人を探すようにね、一応カテゴリーも作ってあるので、お気軽にディスコードコミュニティの概要欄にねリンクがありますので、そちらの方から、まあ、お気軽に参加してもらって、みんなでワイワイね遊んでもらえればと思いますので、よろしくお願いします。というわけで今回の動画は以上となります。最後までご視聴ありがとうございました。それではまた次回の動画ライブ配信でお会いしましょう。ゾンビさんでした。またね、バイバイ。